ちぇ、こんなでかいんかカワウソ。いざ対決。小さいやつはヘビとかにも食われるしな。ワニも大きくなるまでは割と側のおやつやからな。地獄絵みたい。妖怪画みたい。おっさんやん。志村動物園に出てくるようなカワウソを想像したわい。絶望。大カワウソやからな。こいつらがコツメカワウソ。川山。川よ。カワウソ舐めてたわ。大カワウソは子供の頃から殺人鬼になる顔してるしな。初めて見た草。これちょっと可愛い。動物の赤ちゃんは大概可愛いはずなのに可愛くならないのほんま草。赤ちゃんなのにキモい。でももっとキモい動物おるんやで。岡野武史に似てる。弁護士？草。わいよりはイケメンやんけ。お前どんな顔してんねん。ブサイクにそこはないんやぞ。下には下がおるんやで。カワウソ界 YouTuber とかよ上級国民。コツメカワウソは可愛いのにどうして。怖き。ゾウアザラシも思わぬ怖さ。こんなん恐竜って言われても信じるわ。ボルデモートやん。ぶっさ。ほんま怖い。進化バグっとるやろ。遠慮がちな噛みつきにくさ。腹減ってたんかな。スキンシップ。群れに遭遇できたの奇跡。新年早々良いことありそう。鳴き声やばい。でか、かっこよ。溺れてるようには見えんが。距離が近いて。どういうシチュなんこれ。シッチュしとるやん。クソ川は。捨てられてたか怪我してたかなんかで一旦保護してから野生に返したみたいな感じやった気がする。それで未だに懐かれてると。はい、覚えとるんか。めっちゃ甘えとってかわよ。ええんか。ええよ。シンゴジラやん。白目があって手が人っぽいのがキモいよね。肉まむしみたいやな。こういう妖怪の絵あるよな。日本カワウソって絶滅したんやっけ。日本カワウソなんか平たい。カッパみたいやな。べったりしてる。コツメならええのに。かわよ。言うてこいつも結構ギリギリのバランスやな。ギャーギャー泣くし、犬猫と一緒に飼うと野生の本能で噛みついて大怪我させるらしいからな。前カワウソリュックに乗せて自転車で爆走する外人いたわ。マジか。重大なことを思い出したとき。絶妙なリアクション。表情見てよ。おもろ。たまんねえなこれ。動物の赤ちゃんって種族問わず可愛いのって本能なんだなぁと。猿とか人間に近づくと途端に可愛くなくなる不思議。小さな頭にでかい目が可愛く感じるのさ。可愛い。これでよく生き残っとるよなカワウソって。根っこタジタジで草。あんよでっけーなぁ。ずっとこのサイズのままに品種改良されたトラとかおらんのけ。でかい猫や。かわいい。触れ合いたいんごねえ。ええー、な。ああ。市原悦子かな。かわいい。のりもとかな。コツメカワウソほんとすこ。2歳用とかのチーク道具で遊べるぞ。手噛んでるしストレス感じてるやん。なんで手噛んでるとストレス感じてるんや。プリコネやってる時のワイやんけ。怖い怖い言うてるやん。可愛いけど毎日この調子で泣かれたらたまらんわ。寺田心。ええー、なぁ。うるせぇ。37歳独身男性が一人で動物園に行ってカワウソに会ってきた。無視されとるやん。会えとらんやん。頭挟まってて草。カワウソにさえ無視されてるのは草。慌てなさんなちゃんと正面から撮ったやつもある。期待やで。ワイが握手した子やで。なんやこれ。サイボーグ化しとんのか。お顔が見えないよ。お前は無能なのか。なんやお顔が見たかったんかいな。無能。写真が下手すぎる。一生懸命撮ったんだからそんなこと言わないで。顔見えなきゃ意味ないやろ。
ことごとく顔が映ってなくてくさ。無能。どこの動物園やワイが撮り直してくるわ。クソかわいいな。ターミネーターかな。マグマに沈めたい。これが本当の招き猫おみくじ。ご利益ありそう。いい年になりそうや。クソかわいい。いいポーズだねー。水飲み放題。ウォッシュレットか。すっぽり収まってるとこがいい。居心地悪そう。空気を読んでる猫。ちょっとセンシティブ。子供の真似する猫。賢いな。かわよう。最後草。なんか絵本にでも出てきそうな。くるくるで草。これって復活するんか。生え変わるのを待つしかない模様。単にバリバリいう感触が好きなだけらしい。分解してるだけで食ってないな。一玉食えるんか。よく見たら食ってないんかこれ。なんやこれ、かわいすぎやろ。白菜でもええんか。結局野菜中身引き締まってるやつの方が噛み応えがあって好きなんやろ。かわよよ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 よ。味はよくわかってない。あのコーギー、親の仇のようにキャベツに噛みついてる犬。やっぱこれよ。納豆も好きだよな。納豆食べるん。ケムクジャラーヌ。悟り開いてそう。モンキー犬。中に人入ってそう。かわよ。このサイズで止まっててほしい。ぬいぐるみみたいや。なでなでしてー。猫がハゲるまでなで続けたい。犬と違って人間になかなか媚びないのに、なんでこうまで人間の金銭に触れる可愛さしとるんやろな。可愛いね。失速しない。肉球ピンク色で可愛い。癒される。猫キリストだった。猫とは返せよ。地震でタンスが倒れないように。草。これだと思った。エイドリアンだっけ。にゃんてひだ。てめえらの血は何色だ。猫ちゃんの触って良い場所。猫による。前足を触りしたら殴られたんやが。ワイの猫は腹を受けんやわ。お尻好きなん。腹撫ですぎるとブチ切れるよな。もみしだいとるわ。脇の下撫でると4本足全部伸ばして80センチくらいに伸びて喜ぶ。機嫌がいいとどこでも触らせてくれる。そこは、狐型抜きにしなきゃわかってないな。キャワワワ。子猫のままでいてほしい。クソかわ。壁にゃん。やだイケメン。見てる方がドキドキする。リア充だな。自分が可愛いと思ってそう。わざとつけただろ。喜んでるやんけ。10年前のワイヤン。可愛い。どれだけ入ってたの。可愛い。狭い穴に対して2人ずつ出ようとするあたりが知能低い。愛おしい。ただただ可愛いだけ。最後にグーチク猫おるやん。賢いな。猫の外したやつって何のための道具なの。猫のドア開け対策だったんじゃね。ドアストッパー。あれが引っかかってドアが開かなくなる。もう打つ手がない。何も考えず落ち葉に突っ込む一犬。早くこれになりたい。蝶々の羽のオプション。楽しそう。豪快にやってるな。なんか最後らへん黒い犬もいたな。あにゃたー、今夜はオーケーよハート。誘っとるー。猫ちゃん用の布団がシュールやな。おやすみにゃん。毎日誘われたいにゃ。早く水に戻してあげてほしいにゃ。優しい。生きててよかった。ゴールデンがごっくんするのをちょっと期待してしまった。
ゴールデンホンマええ子やな。かわよ。こんな小さい時から猫かきで泳げるんだな。飼い主追いかけて必死でかわいい。猫って水苦手よね。猫によるのかな。何したってかわよ。猫さん、浮気現場を目撃されるひえ。くさ。猫に浮気の概念あるんかね。ある動物も当然おるんやろけど。まさに、真男のビビり方を。めっちゃおもろいやんなんこれ。猫ってこんなにイチャつくもんなのか。旦那ビビっててくさ。これ本当は母ちゃんらしいな。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録高評価お願いします。